羽生結弦がネイサン・チェンと再戦。ライバルに勝利するための条件は。ご視聴ありがとうございます。早速、今日も羽生選手のファンへ情報をご提供させていただきます。羽生結弦は昨年2月の四大陸選手権でプログラムを2018年平昌五輪でも使用したバラード第1番と生命に戻した。19年12月のグランプリ、ファイナルと全日本選手権で納得のできない演技が続いたからだ。その四大陸選手権、ショートプログラム、SP で 111.82 点の世界最高得点を更新して優勝。これで主要国際大会6冠を獲得し、男子シングル初のスーパースラムを達成した。試合後、羽生は SP のバラード第1番の演技をこう振り返った。曲を感じながら、クオリティの高いジャンプを飛べたことは、このプログラムならではだと思う。音と一体になりながら、それぞれの要素だけではなく、表現のために必要な止まり方なども含めて、すべてがシームレスに入っているというのが、やっぱり心地いいです。見た人も心地いいと思ってくれるのであれば、その演技を続けていきたいし、自分自身がその心地よさを求めてフィギュアスケートをしています。この試合でそれを感じられたのは大きいと思います。毎シーズン、新しいものを提示するのではなく、一つのプログラムに時間をかけ、その間の経験で掴み取ったものを組み入れ熟成させていく。そうした手法もあるのではないか、と羽生は口にした。一つのプログラムを高いクオリティで完成させるという方向性を突き詰めてみたいと考え、その1ヶ月後に予定されていた世界選手権でネイサン・チェン、アメリカとの再戦に思いを馳せていた。だが、世界選手権は新型コロナウイルス感染拡大の影響で中止になった。そのため、今年3月24日からスウェーデンのストックホルムで開催される世界選手権は、羽生にとって昨年できなかった挑戦の場となる。羽生の今シーズン初戦となった昨年12月の全日本選手権は、新プログラムの Let Me Entertain You、SP と天と地とフリーの初披露の舞台でもあった。SP はチェンジフットシットスピンが得点にならなかったが、内容的にはジャンプをすべて確実に決めるノーミスの演技。フリーもループとサルコウ、トーループ2本の4回転4本の構成をノーミスで滑り、合計 319.36 点で優勝。コロナ禍のため国内に残り、コーチ不在で練習する中で、精神的に落ち込み、どん底の状態も経験したが、全日本で見せた演技は辛い時期を乗り越えてきたからこその力強さがあった。全日本へ向けては、現状で確実に飛べるジャンプで構成を早めに決め、精度を上げる形で大会に臨んだ。SP は4回転サルコウで入って、4回転トーループプラス3回転トーループの連続ジャンプを飛び、演技後半にトリプルアクセルを入れる。そしてフリーは前半に4回転ループと4回転サルコウを入れ、後半は4回転トーループプラス3回転トーループ、4回転トーループプラスオイラープラス3回転サルコウで、最後に単発のトリプルアクセルという構成だった。全日本の演技はノーミスだったとはいえ、まだまだ伸びしろがある。技と技のつなぎの難度が高い、プログラム自体の完成度や、ジャンプの GOE、出来栄え、加点、ステップとスピンの取りこぼしの修正をすれば、演技構成点もおのずと伸びてくるだろう。対して1月の全米選手権のチェンは、SP では前半に4回転ルッツとトリプルアクセルを飛び、後半に4回転フリッププラス3回転トーループの高難度の構成に挑んだ。スピンとステップもレベル4を獲得する完璧な滑りで 113.92 点を出している。フリーは最初の4回転ルッツがステップアウトになるミスをしたが、その後は3回転ルッツを挟んで4回転フリッププラス3回転トーループと4回転サルコウ。後半には4回転トーループプラスオイラープラス3回転フリップと4回転トーループプラス3回転トーループトリプルアクセルをしっかり決めて合計を 322.28 点にして優勝。世界選手権では4回転5本の精度をさらに上げてきそうだ。全日本選手権の羽生と全米選手権のチェンの技術基礎点を比較すると、スピンとステップがすべてレベル4なら SP は 4.02 点、フリーは 9.20 点、チェンが上回っている計算になる。その状況下で羽生は
これまで通り各要素の GOE 加点をより稼ぐことと、プログラムの完成度を高めて演技構成点も高得点を獲得することで対抗しようとしている。直接対決となれば、ジャッジも両者の各要素の質を比較できるだけに、GOE や演技構成点である程度の差がつく可能性は大きい。そう考えてジャンプ構成を推察すれば、ハブはミスができない SP の安定を求めて、4回転はサルコウとトーループを選択するだろう。もちろん、4回転トーループプラス3回転トーループの連続ジャンプを基礎点の高い後半に入れてくる可能性もある。一方、フリーは現時点で4回転アクセルは厳しいと見られるだけに、昨年の四大陸選手権のように冒頭の4回転をループより氷の状態に影響されにくいルッツに変え、基礎点を上げる可能性は高い。4回転5本は昨季のグランプリ、ファイナルの時に、本来ならやりたくない構成だったとハブが話していたため、4本構成で挑む公算だ。その中でも、全日本で前半に入れていたトリプルアクセルプラス2回転トーループを、後半最後のジャンプに入れることも視野に入れているだろう。ハブがチェンに勝つためには、SP を完璧に演じ、できるだけリードすることだ。19年世界選手権と昨季のグランプリファイナルのハブは SP でつまずいて後手を踏み、チェンに大差をつけられた。チェンとしてもハブが全日本でシーズン初戦にもかかわらず完成度の高い演技をしたことを知っているだけに、SP でリードされれば重圧も感じるだろう。いかにプレッシャーをかけ、フリーの勝負に持ち込むかが重要になってくる。ご視聴ありがとうございました。これからも一緒に応援していきましょうね。チャンネル登録をよろしくお願いいたします。チャンネル